戦予想だって、戦予想なのは別にいいのよ。戦予想になるんだったらここでピタッて進軍を止めて影勝が飛び込むからね、真田に。というのでいかがでしょうか。これが義をもて、これは義をもて超、義を囲いて超を救うの策じゃないよね。あ、やっぱ信行ちょっとフラフラしだしたね。なんかあるよね、戦国さ、ほら来た、なんか来たぞ。15,400、ちょっと待って。ちょっと何してんの、お前。お前は違うだろ、お前徳川じゃねえだろ。おかしいだろ、そのお前徳川にいんの。お前はダメだろ、徳川にいちゃよ。おかしいんでしょ、お前なんでそもそも大阪城に行ったのか考えろ、お前。キリスト教を許してもらえなかったからだろ。いや、これは参ったな。これはこっちがひいひい言うことになったな、今度は。この15,000の部屋ちょっと参ったぞ。国州将兵乗っけても8,400だからね。じゃあ、これは騎乗させよう。失敗にしました。失敗しました。でも、この予想だと信行が真田城にこもる予想なんで、そうすると上限を生かして、激突できるかな。もっと言うと、ここで国州将兵を乗っけてしまえば、我が志、必ずよ。そうすると国州将兵って何がインチくさいって、戦闘が始まった後に乗るもんで、上限を超えて乗るのよね。だから楽勝でしょ。おら、引っ込んだ。もうね、あいつ馬に乗りながら味噌を垂れ流してましたよ。なんか来たぞ。ちょっとおかしくね、これ信行。なんなんこの安っぽい兵は。あ、でも8,600になった。前だけど通称、それはもうすぐに決まってるでしょ。これでね、上杉前田ラインが、上杉前田瀬ラインとかも、不穏な空気しかないよね。さ、出た。やっぱり、この辺り欲しいな。統制不足が早いとこ欲しいので、まあ、これは時間の問題だね。鉄砲なり、馬なりを5000は。いや、兵糧は、まあ、9月だから、ここで。まあ、なんとかなるでしょう。まあ、いざになったら、兵を撃って米にしましょう。兵を撃って。モンゴルに差し出しましょう。兵糧流通でもしとくか。いざというところで。まあ、とりあえずここはこんなもん。ゲチよ。家康が死なのに兵を進める？援軍ルート通ってか。なるほど。まあでもそれも、真田城を取ってしまえば、ここで、守れることになるからね、一応。これで、準剣書がレベル2になったんで、さらに上限が。信行は多分大丈夫です。多分大丈夫ですが、これはそのまま、兵力差を生かして、ぶちのめせると思う。兵の集め方が下手なんだな、僕な。こうやってみると。金が余って米がないってことは、それはつまりお前は足軽を雇えよっていう話だよね。なので、ちょっともうちょっと足軽寄りにしようか。なんかね、金を惜しんで米を失う傾向にあるんですよ、僕って。なんかね、金が欲しいんですよ、僕は。もう金に目をくらんだ男ですから。とりあえずこんなもんでいいか。かしこまりました。4000、とりあえず5000でいいよね、金銭収支。では、参っちゃいますか。行きましょう。さあ来た。分からずだね。行きましょう。まあ多分部隊数はそんなに多くないはずです。だよね。部隊3の方ね。で、さらに国州将兵がここから乗ります。我らの大名さんとして近隣の者たちが発散しております。信濃のさ、国州将兵ってきな臭い匂いしかしないんだけど、確かに招集できそう。働きかけると。黙れコッパーの人とかがね、乗ってきそう。ムロガもさ、あれでさ、一気に有名になったよね。確かにね、好きだったもん、あれ。黙れコッパーで、僕の、まあ、動画を見ていただいてる人は、わかるかと、ご存知かと思うんですけど、僕ね、あんまり作戦使わないんですよ。使ったとしても、おとり挑発のみ。ああ、しまった。直江連れてくればよかったね。あいつ、恐怖の直江城一本釣りっていう恐ろしいのがあるんだよね。僕ね、金をね、最優先するんですよ。お金を優先しの、
罠を落としので唯一使うとしたらまあおとり挑発なんですけど、今回は軍技力あんま高くないんで、まあ奈落でもここら辺に巻いて基本的には包囲殲滅ですね。まあこの部隊数の差があるんでね、まあだまあね、さすがにこの兵力差があるんで大丈夫でしょう。あ、出てるんだ、へえ、行きましょう。僕ね、罠に全部通信が打ってるんですよ。罠大好きっ子。ご命令を覚悟せよ、覚悟しろ、とりあえず、ね、鉄砲がないからさ、こうやって兵を横一線に並ぶのあんまり意味ないけどね。いざ進まん、逆に始めるぜ、サナの方に敵が始めるぞ、あの鉄砲ありそう。さあ、あと何が気に食わない、行こうぜ。下げ勝つ采配なんだよな、特殊じゃないんだよね、影勝つ。それがね、すごく残念。なんか、散ったぞ。これ散るのは愚策では。だったら真ん中を、違うな、端っこから削ってこう。覚悟せよ、ご命令を覚悟せよ、覚悟しろ、覚悟しろ、ねえ、覚悟せよ。多分こっち介入してくるよね、これが。ここら辺を叩こうとしてくるよね。だったら、こう、ぐいっと陣を車係となろうか。知るほしとは切り込め。あっ、こっちゃん、ここは采配でいこう。我が部、思い知るがよい。なんなんこれ。これあれだから、本当狙い困っちゃう。敵を置いていく、知るほしとは。年な嫁を取りに挑戦法って下道だよね。ただ強え、この女乗って稲柱がぐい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 登り気押すから、もうこれは大丈夫でしょ。一旦引くぞ。ああ、見たか、これさ、あれ鈴木忠茂ってあの鈴木なんだっけ、あの鈴木でしょ。この鈴木って、あの剣豪になった鈴木、あの真田太平記でさ、なんか今日あたりで真田信之が襲われてるんでさ、やりたい出てくる、て鈴木ウコン、そう鈴木ウコン、白描写敵の居所知れました。はあ、当然こうなるわなっていう風になったけど、ただなんかちょっとあまりすっきりしない、これぞ我が部我が力よ、すっきりしない勝ち方だったね。これ取れるんじゃないさ、100だったらそのままピンペロピンでしょ。ほら来た、ピンペロピン、この城もらい受ける。これ上田まで行くべきかな、行くべきだよね、これね。取れるんだったら取った方がいいよね。ピンピロピンした方がいいよね。行くぞ、ピンピロピンしよっか。進むぞ、もらっといた方がいい、取れるなら取っといた方がいいよね。何が怖いってさ、この辺が介入してくるの怖いかなと思ったんだけど、これよね、甲府。甲府さえ奪ってしまえば、ここら辺距離あるからさ、なんとなく甲府ってしかも守りやすいイメージあるから、甲府取れるとでかいんだけど、まあ、行きますか、このまま。こうなってくるとさ、これほんとでも援軍が鬱陶しいね、こうなると。まあ即取り付けるよね。上田攻め。こたびの上田攻めは、楽の勝ですね。強行29日だもん。今月中にはさすがに終わらないか、29日。もう進んじゃってるもんね、月はね。ぐいぐいいってるね。影勝の強行。なんかでも、報告いたします、あまり、先月の終始です。やっぱなんか開発って戦ベタっていうイメージあるな。長谷道場だってあれ金継ぐだもんね。あれ開発もしかしてあまりできない子だった。こうなってくると沼田岩光欲しいんだよな。出てくんだ。ちょっと待って、こうなんか見たことない、この人。こう見たことない、この人。この総大将のこの人。あ、名前に見覚えないですか。忍者のあの人だよね。息子かな、あれ、出浦、最後ケッつって暗殺に失敗してね、死んじゃうんだよね。あれ違う、これが出浦正輔じゃん。あ、そうだったんだ、森清って正輔なのか。あれ、知らんかった。ちょっと、寺島進む。寺島お前生きてたんか、ちょっと待って、寺島見たい。これ、あ、ノア12歳だ。はえー、生きてたんだね。僕死んだもんだと思ってたもん。あそこで。かっこよかったよね。めっちゃかっこよかったよね。
これあの真田丸補正あんのかな。めちゃ強いやん。真田丸補正乗ってますね。えぐっ。てか登場したのが最近じゃないのかな。どうだろうね。いるんだ正助。手出します。ちなみに攻めるとどうなるんだっけ。ここでぶつかると16000。なんか呼んでんな。お前誰だ。お前は牧野。牧野、牧野って誰。さっきなんか安倍かなんか、あそうかそうか、榊原が牧野になったのか。はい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 。上田攻めで抜き書きし、正幸の策にかかった部下をかばい出奔。はあ、なかなかの男気あふれる男だね。13000。あまりでかい兵を動かさないっていうのは厄介だね。これ影勝上田取ったら合流させながら岩光がいいかな。でも合流下手にさせて待機して消耗するんだったらもう一回仕切り直した方がいいかな。でここに直江入れていい。真田城に直江なんかでもちょっともったいないんだよな。直江は東の抑えにしたいんだけど、でも直江使いたいのよ。使いたいの直江。わかる。直江城ぶっ放したいの。ちょっと使ってみたいから真田を入れます。真田に直江を入れます。真田に直江を入れるとかってもうパワーワードの一つのような気がするんだけど、めちゃ強そう。では上田城取ってしまいますか。ナイス。負けてやるわけにはいかぬ。で影勝が岩光を目指すと、あー出てきたね正助がね。一度じゃあ引こうか影勝で。ちょっと体勢を立て直して、まあ、米とも相談しなくちゃいけないしね。真田上田の軍備を整えて攻めることにしようか。残りの真田を。敵が我が領内に向かっております。どっから来たこの三万は。待たれよ。おい、それど、おい、ダメだろ、大御所を呼んじゃ。ずるいずるい、お前。やめなさい、この人。この人、徳川の人じゃないからね。豊臣氏とかね、この人は。向井の水分をね。向井の水分。と、まあ、牧野と、いや、あ、矢沢の、おいっ子。でここで僕は何をするかというと、義を囲いて超スクーの策をぶっ放します。沼田城になります。んー、ちょっと遠いよね。やっぱり距離あるよね、すごくね。まあ何が大事って構えを見せるのが大事なので攻めるよって。そうすると何かが変わる。こっちの状況が変わって、まあ面白いことになるでしょう。義を囲いて超スクーの策もう入ったよね。入ってるね。では我らの真田になります。結構早いな。34日で来んのかおめえら。そうか、34日か、うん、結構早く着くね、うん、そうだね。兵糧、兵隊はそんなにいらないよね。上限がそもそも少ないし、さらに国衆将兵乗るから1900いいんじゃないかな。4体で影勝の体だけちょっと増やしたで、まあ出ましょう、これで、はい、出陣するぞ。いや、直江連れてきたかったな、せっかくだから。で、沼田がどう動くかだね。そうなるよね、当然ね。これが、あ、兵減ってないわ。よくそんなおめ力あんな。どこに、どこにそんな底力あんな。なんとかしましょう。そう、いい直高じゃん。はえー、戦場で死にたかった。おっと、病には勝てぬか。まあ、成田はまあ別にどうでもいいですけど、ちょっと水原いなくなって痛くねえです。報告いたします。ご命令を。参るぞ。とりあえずここで我に続け軍を取ります。7800減ったね。ちょっとここで睨み合いしようか。そうすると真田もちょっと露言したもんじゃろうかってなるから。で、直江ちゃんの兵だよ。金津がこんなだいぶ金怪しくなってきたな。ちょっと金はやっぱ持っておきたいから。気の悪い金津が
そのパフェだ。上田が、あ、ここで金無駄遣いしてんだよ。上田6000かな。かしこまりました。うん、まあまずは迎撃しよう。何やなくてもね。せっかくだから直江城を突破するか。軍勢2部隊を追加することができます。はい、しましょう。やった。金つぐ。後に続け。間に合わなかったりして。ちょ、何これ。お、大丈夫これ本当に。あ、おかしなことになったけど大丈夫かこれ。まあまあ大丈夫だね。まあ時間あるよね。よしよしよし。いいなおとか動いたねこっちに。これなんか間に合わなかったら大笑いなんだけど。それはちょっと間に合わないかもしれない。これ大笑い会館になるかもしれない。あるかそんなこと。ねえだろそんなことは。口惜しきじゃねえんだよ。口惜しき。いや分からん。まあまあ叩いて取るけどね。またすぐ。あ、大丈夫大丈夫。ぶつかって分かりませんで決戦は終了だよ。お願いしましょう。あ、国主将編乗ってるしね。で、まあ上に準権書もあるし、まあ問題はないでしょう。なんか、ああ、ボール作ったから上限がさらに低くなってるな。まあ、金だよね。金。で、奈落。必殺の、必殺の徳川顔真っ赤レターをぶっぱで、やっつけてみましょう。農場初めてなんだよね、実は。行くぞ。さあ、どっかで見たことあるな。おお、なんだこの豪華な金は。ゲチよ。まさか、あそこに、命令してくれ。君臣崩落の巨人じゃないよ。ご命令を。いざ進まん。覚悟せよ。直江城、いくつ ?5 か。結構安いんだね。そんな大騒ぎじゃないですか。いや、ゲチよ。始めるぞ。始めるぞ。始めるぜ。さあ、罠にかかった。600、これ叩きたいやん、気もするが、ちょっと見てみよう。まだその時じゃない。そうなるよ、当然ね。そうなるよね。その首、この手でいただくとしよう。おめえはこっちだろ。これこれどうやろ。夏の陣思い出させてやるよ。ちゃんと向いてから、はい、来た、直江城。正々堂々、勝負せよ。始めるぞ。まあ力負けするとはね。この私は。お疲れ様でした。やりたい。で、ここで実は明石を捕らえていてこっちに来ると。それがし。ナイフに通じて。次なる戦も。見せかけて。必ず上杉殿にっていう。我らの希望は上杉殿のみ。っていう夢を見させておくれやす。頼む。行くぞ。明石ドン。あ、残念。残念。あ、強いね、やっぱりね、よりやすね。すまねえな。まあ、これで取れるでしょ。誰もないもんね。もらい受ける。そうなりますよね。マイル。これ、これ、これちょっと。あれ戦国、いや違うな、戦国は戦国はフィルターに使おう。ちょっとここで戦国叩くと多分ナイフが来るので、兵力差はありこそ、それこう動くべきだと思う僕は。後に続け。もっと言うとこれ合流すればいいんだよ。それこそこうしてさ、上田町から合流できるでしょ。そうそうそう、飯山城からも合流できるでしょ。ほら、おいでやす。後に続け。で、宗茂が沼田をいよいよ伺えるようになったよね。これね、沼田一人しか武将いないんだから、沼田、これ矢沢じゃない？違うのか。沢田の方しか、なん
でこっから来んだよ。おかしいだろ、これ。これ今行っちゃえば叩けんじゃないか、もしかして。ちょっと待って、宗茂行こう。これは、沼田に。我に続け。米切れるね。やめよう、やめよう。帰ろ、帰ろ。ダメだ。ダメだ。やり直し、やり直し。我が領内に、はい、まあ、はい、敵が迫っております、ね、知ってた知ってた、それかし知ってた。ちょ、これ触られると落ちるぞ。触られると落ちるタイプだぞ、これ。まずいな。まあすぐ戻るでしょ。戻ったね。ここ戻ったね。しちゃう。あんまり日にちかけたくない。もう集まってるからね、すでに。だから15日でしょ。これここ出しちゃうか。16000で3ヶ月、米買うか。買おう、米。これは買わざるを得ない。だから直江の隊を一つ崩しそうか。真田城から直江が追い出されたんだ。16000出していいような気がする、これ。直江の隊が少ないのがちょっと不安だけど、まあ行こう、これで。出陣するぞ。で、米を買おうって話だね。取引を行いましょう。たけたけ、米。ありがとうございました。忠誠は問題なし。しからばかかってきやがれ。まあ揺るがずになるんじゃない。そうだよね、揺るがずだよね、ここは。これぞ我が部。で、揺るがないんだから、このまま行ってやろうよという話になりますよね。まあ当然こうなるよね。かあ、美人だな、小松。進むぞ。そう、これ動かすべきかな。長岡、柴田、平林あたりから沼田攻めをするべきかな。真田はね、ちょっと同盟国がバカ多くて、いつ援軍が来てもおかしくないっていうのが兵を避けない状況なんだよね。そう、ナイフの兵が来るのが気持ち悪いのよ。あとはもうこのまま行くしかないか。もうね、本当はこの辺から出したいけどね、この2条からスイッて沼田をさ、かすめとるように。まあもう本当に危なくなったらそうだね、見えたら騎乗だけど。でも沼田が落ちるまで油断できないっていうのはあるのかもしれない。なんかいきなりこの辺からバッていっぱい矢印が出たとしてもおかしくないからね。まあ岩光は問題は立ってくれるなよ。着いた、よし、包囲。これは米が足りねえぞ。モグラかましでここに飛んでいくしかないよね。金5000って安い、落ちるんだったら。じゃあ行こうか。これ鬱陶しいな、本当に。来るぞ、ナイフが。モグラあんまりね、なんか適当にペッペッってやったらいいのに。どうする、どうこうモグラやってんの。沼田も運送硬いよね、絶対にね。うん、硬い硬い。無理無理。モグラ使えないから、岩水よりも立ち悪いかもしんない。頑張ろう。まあ、見ようか、久しぶり。OK、モグラ撃たい。これは交渉だよ。これは交渉だよ。こう、あ、もう講和を考えるってこと？講和を考えるってこと？それ、そこまで言ってるよ。僕、講和とかしないんだけど。まあいいんじゃない？講和もやってみようよ。僕のやったことないさ。こう、配信でやってると、動画だと、なんて言うんだろう。もう僕だけじゃない。自分だけでやってるけど、配信しながらやってると、こうやってみんなが、こうするとっていうのをやってるからさ。まあ、せっかくだからやってみようよ。僕多分これ生まれて初めての紅白保証になるよ。ロストバージンだよ、ロストバージン。ロストバージンオブ紅白。なるほどね。みんなそういう風にやるんだね。うむね、もうね、一つターゲットを決めたらもうこいつだけは必ず殺すって。お前だけは殺すっていう感じでやってるからさ。
だからもう多分本動画で例えばやってるとしたら、もう何とかして兵糧をかき集めて、何とかして真田をぶっ潰すことしかね考えない。もう何しろ真田を潰すぐらいのね感じでやる。この状態やったら。さあ来るよ。さあ死者は怒らせそう。怒らせそう。講和交渉に行って。しばし失礼、時よ。紙と筆をもらえぬかつ、さあって。めちゃ相手を激高させるような文章書いてる、なおえ。名文が生まれそうでござる、さあそれがし、真田に攻め入るも、真田、周囲の怒号からの信頼薄くみたいな感じでさ。めちゃ、ぐーって。信行の顔真っ赤になって。行きましょう。すげえな、この面目。幸福の申し入れか。セノタウリ。講和会場？講和会場だよね。行きましょう。ならば、ぽい！行くぞ、直江城！来た！やった。書いた。書いた。器がでかい信行、怒らなかった。負けてやるわけにはいかぬ。まさか目の前で直江城を書いて怒らぬとは、大層器のでかき男でござったな。頼んだ信行、恐るべし。さあまあひとまず戦終わってしまいましたね。戦がしてー、備えあれば憂いなし。報告いたします。先月の収支です。労役追加いいな、これやっとこう。そう、まあ、岩櫃はね固めるので、岩櫃は守るに安そうな城では。あー、1万5000だ、悪くないんじゃない。1万5000だったらね、これ防塁で囲んでさ、ボール類で囲んでて、ボール類重ね掛けできないんだよね、これね。ここ牧場あるから、ここ牧場作りたいな。せっかくだから。で、ここボール類作りたいね。なんだこれは。なんだこの交渉塾とかいう、生っちろいやつは。まあ、破壊だ、破壊。撤去しちゃった。とりあえずボール類作ろう。ボール類ここに作って、もうなったら、あ、ミノアじゃん。なりまさの。かしこまった。で、宿の町。かしこまりました。で、準検証。すげえ囲んだ。かしこまりました。あれ？真田に、あれ？真田移動、あ、させてないのか。岩櫃に、直江を入れよう。ね。はっ。で、真田城には、宗茂行く？宗茂行こうか。なんか最近見てないもんね、宗茂。かしこまりました。活躍を僕は見たい。で、越後高田からなんかもう、いや、14歳は手元に置いときたい。なぜならば若きつぼみというものは気持ちが良いからだ。さあ、ということで、同盟が切れる前にね、ちょっと、大田原あたり奪って、ちょっと、こう、武将さんにいるから奪っておきたいな感あるんだよね。ナスはね、成田か？あれ？ちょっと待って、これがナスか。ナスはでもそうか、こっちすり寄っている来てるから、取れないな。まあ、真田奪って、9名様いらっしゃいませっていう感じかな。まずは真田ね。真田で、真田を落としたらでも、この辺一帯を取って、もういよいよナイフとの大激戦みたいな話になりそうだよね。